はようございます。1月24日月曜日の朝です。この週末はとても天気は良かったですけれども寒い週末でした。今日も週の初めゆっくりと体を動かしながら体を温めていければなと思います。では仰向けになってください。床の上の体を観察してください。もぞもぞと体を動かしてください。なかなか寒くて体が固まっているとこのもぞもぞもなかなか難しいんですけれども、いかがでしょうか。では動きをやめて両膝を立ててください。左手を左のお尻の下に、手のひらを床側に向けて差し込んでください。でゆっくり左のお尻で左手を踏んだり力を抜いたりしてください。ゆっくりですね、左手に重さを乗せていって、そしてゆっくり力を抜いていきます。これ抜き切るまで体、手に重さが乗っかっていって、そしてそこから重さがなくなるまでですね、ゆっくり体を動かしてください。この左手の甲ですけれども、どこからお尻の重さが乗っかっていくでしょう。そしてゆっくり戻ってくるときに、どこが最後に力が抜けていくでしょうか。親指、人差し指、中指、薬指、小指、手の甲ですね、手の甲の小指側、親指側とありますけれども、今どこに一番重さが乗っかってるかなと観察しながら行ったり来たりしてください。時々呼吸をゆっくりして、力抜けたなと思ったらその力が抜けたまま重さを乗せていってください。重さを乗せていくっていうのは、力を入れていくというのとは違うということに気づいてください。もしかしたら力が抜けている方が重さを感じるということに気がつくかもしれません。もちろん痛いところとかなんか違和感があるところは避けてください。この動き、お尻が手を踏んでいく動きですけれども、体の他の部分にはどんな動きが生まれるでしょうか。頑張らず楽に楽に心地の良い範囲で動いてください。
右のお尻、右側の背中はどう動いていくでしょう。右の肩甲骨と左の肩甲骨、床との関係はどうですか。ではゆっくりと動きをやめて、左手をお尻から外して両足を伸ばして休んでください。右側と左側を比べてください。お尻の感じだけでなくて、足や背中、右側と左側を比べてください。では両膝を立てて、今度は右手を右のお尻の下に差し込んでください。そしてこの手をお尻が踏んでいったり、力を抜いたり、ゆっくりこの動きを何度か繰り返してください。お尻のどこが手のどこを踏んでいるでしょう。もし手の、あ、ここら辺踏んでないなと思うところがあったら、ちょっと手をずらして、そこもお尻で踏んでやるように位置を調整してみてください。お尻の転がし方を変えたり、体の他の部分の位置を変えたりして、いろんな風に手を踏んでいったり、力を抜いたりしてください。決して無理をせずですね、楽に気持ちのいい範囲でやってください。ではゆっくり動きをやめて、手を抜いて右側と左側を比べてください。両膝を立ててください。今度は左手を左のこの腰の下、ウエストライン、ちょっと床から浮いているあたりに差し込みます。そしてこの手を腰が踏んでいったり、力を抜いたりしてください。さっきのお尻よりもちょっと重さをかけにくいかもしれません。体をどう動かせば腰が手を踏んでいくでしょう。これは腰に力を入れるのではなくて、重さを腰に移していきます。そのためには尾てい骨を床から浮かせていったり、腰を少し転がしたりですね、頭を持ち上げていったらどうでしょう。指先を踏んだり、手首の方を踏んだり、親指側を踏んだり、小指側を踏んだり、そのためには体全体がどんな動きをするでしょう。あ、ここに力が入ったなと思ったら一旦その動きをやめてください。そして力を抜いたまま重さを移していきます。意外とこの首や肩あたりにぐっと力が入りがちに
なる方がいらっしゃると思うんですけれども、この首や肩の力は抜いたまま、体を少し丸めるようにしてみたらどうでしょうか。ではゆっくり左手を抜いて両足を伸ばしてください。右の腰と左の腰あたり、この腰の床との距離はどうでしょう。両膝を立てて、今度は右手を右の腰に入れてください。そしてゆっくりと腰で右手を踏んでいきます。少しの重さを感じていただければ十分です。今どのあたりを踏んでるかなと観察しながらですね、指先から手首の方向に行ったりとか、親指から小指の方に行ったりとか、ゆったりといろんなところで手首を、手首、手の指、手の甲を踏んでいってください。ではゆっくりと手を抜いて、両手両足を床に投げ出してください。そして体をもぞもぞと動かしてみてください。最初に比べてこのもぞもぞはどうですか。少し動きやすくなったでしょうか。ではゆっくり動きをやめて起き上がってください。はい、いかがでしたでしょうか。今日は空は厚い雲に覆われているようです。太陽が見えてきません。月曜日の朝、ちょっともぞもぞ体を動かして元気に出かけましょう。いってらっしゃい。